皆さんこんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。今日はリンネル購入しましたので開封していきたいと思います。はい、開封いたしました。今回の特別付録はマーブルシュートの花柄が可愛いスリム財布と、こちらはスマホも入るマルチショルダーバッグとなっております。それではまずはスマホも入るマルチショルダーバッグ、こちらから写していきます。ちょっとアップにしますね。それではご覧ください。まずこちら正面の下の部分ですね、マーブルシュートのロゴが、これは型押しロゴとなっております。ゴールドの綺麗なロゴになっておりますね。そして、表面、こちら素材は合皮が使われております。色はベージュと言っていいですかね。はい、でこちら脂肪感のある、合皮ということで、このような仕上がり、とても質感は高くなっているかなと思います。そして、横から見てみましょうか。このようになっておりまして、マチもですねこれくらいありますね。スマホは余裕で入ると思います。で角の部分、このように写していきましょう。底の部分こうですね。で、ちょっとこの中央の部分がこう下がってくるような形状にはなっております。はい、そして、反対側のサイドはこのようになっております。で裏面見ていきますと、はい、裏側は特に何もロゴとか入ってないですね。そして、強度面といいますか、ちょっとこのように、はい、押してみましょうか。これくらいの柔らかさの合皮が使われております。そしてですね、こちら開口部分はこのスナップボタンですね、こちらでパチッと開閉ができるタイプになっております。続いてショルダーストラップですけれども、ここで固定されておりますので取り外しはできない仕様になっております。で幅はそんなに広くはないですね、細めのものですけれども、本体と同じ素材、合皮が使われております。でこのように見ていくと、ここでサイズ調節が可能となっております。後で肩掛けをして長さ確認したいと思います。反対側にはこのような金具はついておりませんね。はい、こんな感じになっております。このように全体を見ますと、春らしい仕上がりのアイテムになっているかなと思います。といってもまだまだ雪降っている地域多いですけれども、春に向けて、手に入れたいアイテムですよね。それでは開けていきましょう。開口部はこちらスナップボタンでパチッと開閉ができますので、この辺は簡単に開閉できます。内側もこのようにベージュ系の明るめの色になっております。で中の方を見ていきます。相変わらず鋭い眼差しですね。それでは内側ご覧ください。このようになっております。特に仕切りとかですね、ポケット類はこの状態ですのでありませんので、はい、この空間だけという状態になっております。で、スマホとか入れるということなんですけれども、特にこうクッション性があるとか、そういうわけではありませんね。はい、この PVC 合皮で裏地がこのようにつけられていると、そんな状態です。はい、でこの縁の部分とか写しておきましょうか。このように仕上がっております。反対側も同様にこうですね。それではスマホを入れてみましょう。スマホ iPhone6 なんですけれども、入れてみますね。そうしますと結構奥まで入りますね。このように iPhone6 余裕を持って入れることができます。はい、幅もですね、幅もこれくらいの余裕で、深さは今どっかこの辺くらいまで来てますので、まだ余裕があります。最近スマホ大きいのが多いですけれども、十分入るかなと思います。もう一度見ますけれども、このように中に収納できます。スマホの他にこれくらいまだスペースありますので、他のものもまだ入りそうですね。はい、で iPhone6 だとちょっと参考にならないという方のために、念のためですけれども、もちろんアルフォートが入ります。ご覧の通りジャストサイズに設計されております。雑誌にはスマホも入るとありますけれども、一部記載漏れですね。アルフォートが入り、スマホも入るマルチショルダーバッグとなっております。春のお出かけにぴったりとなっております。あと念のためお伝えしておきますけれども、スマホよりもアルフォートを優先されたい方はこちらですね。アルフォートはこのようにダブルに対応しております。ということでマルチショルダーバッグ紹介しました。肩掛けは財布の方を紹介した後にやりますね。お待たせしました。それではこちらスリム財布見ていきます。
こちらはですね、花柄が可愛いということで、確かにとっても可愛い花柄になっております。そしてこちらですね、ちょっと見えづらいですけれども、マーブルシュットのロゴが、型押しロゴが入っております。先ほどのショルダーバッグと同じロゴになってますね。はい、で裏面見ていきましょう。裏面も同様にこのように花柄がとっても可愛く仕上がっております。そして横から見ますと、このようにとってもスリムなサイズで、上から見ますとこうですね、全体的にとってもコンパクト、手のひらサイズとなっております。で下から見ますとこのようになっていて、で横から見るとこうですね。はい、でここにこの金具がついておりますので、先ほどのショルダーバッグに取り付けて一緒に使うことができる仕様になっています。後でやってみますね。でこちら表面の素材は PVC 合皮が使われてまして、ショルダーバッグと同様、脂肪感のある合皮となっております。とても質感が高くなってますね。まあ、これだけ持ち歩いても本当おしゃれな可愛いお財布になっております。では中開けていきましょうか。こちらファスナーの持ち手はゴールドのこの平たいタイプですね。ちょっと小さめではありますけれども、開けていきましょう。でこのように L 字ファスナーとなっておりまして、このように動きも全く問題ないですね。はい、開けて中見ていきますとこのようになっております。内側には、こちらコイン収納ですね、コインケースがこのようになってます。まあ、ジッパーついておりませんけれども、はい、このタイプで、両サイドにこのスペースがあるということですね。でこの中央の、これは仕切り人代わりにもなるということです。で内側はこれはポリエステル素材ですかね。はい、このように仕上がっております。でこちらのサイズなんですけれども、今年購入したこのモズさんのムックボンのお財布ありましたよね。これとちょっと重ねてみますと、ほぼご覧の通り同じサイズになってるんですよね。はい、厚さは今回の方がスリムなんですけれども、はい、この外径の幅、全く一緒と言っていいくらい、はい、同じサイズになっておりますので、こちらのモズさん購入された方はぜひ参考にしてみてください。それではお金入れていきたいと思います。お札今3枚用意しましたけれども、お札入れるときはこう2つに折りたたんでですね、ここにスッと入れるという形になります。先ほどのモズさんのお財布もそうでしたけど、こんな感じになりますね。入れますと、まあ、1万円札もしっかりと入ってくれる、まあ、そんなサイズになっております。で反対側のここにも、スペースがありますので、例えば1000円と1万円5000円と分けたりとかですね、まあ、お札はこっちで、レシートこっちに入れるとか、まあ、いろいろ使い方あると思うんですけど、はい、まあ、中央のコインケースが仕切りとなりまして、このように入れることが可能です。では続いてコインケース、コイン入れていきましょう。はい、まあ、小銭、これくらい持ってきました。まあ、500円玉、10円玉、100円玉、全種類ありますけれども、こちらの、まあ、コインケースに、はい、じゃらっと入れますとこのように見えます。まあ、ジップがついておりませんので、まあ、本当開いた瞬間さっと取り出すことができます。で、まあ、ここもですね、広くこのように開くことができます。まあ、ここら辺の素材も柔らかめですので、簡単にこう広げることもできます。で上から見るとこのように内側が白くなっていて、お金意外と見えやすいですよね。はい、なので例えば500円玉取り出したりとか、まあ、10円ですね、あと100円玉奥にあるのが見て取れますので、さっと取り出したりとかできます。で入れる時もですね、ここにチャランと入れて、あとはこのまま閉めるだけと、まあ、そんなスリム財布になっております。どうしてもここジップがついておりませんので、まあ、こう閉めた時でもちょっとこうこぼれてくる可能性はどうしてもありますよね。当然あります。で裏側にこうなったりとか、こうこんな感じでカバンの中で、まあ、こんな感じになった場合なんですけれども、はい、開けてみるとどうでしょうか。はい、意外と今回の場合は横にはみ出したりとかしませんでしたね。はい、まあ、このまま中からこぼれておりませんでした。ただこの辺段差がありますので、どうしてもこうここからこのようにですね、お金がここに落ちてくる可能性はあります。で、まあ、使い勝手としましては、ここで L 字サッと開けまして、コインはスッと開けましてですね、こんな感じでスッと取り出すことができます。
で、まあ、このサイズもですね、本当手のひらサイズなので簡単にこうね、扱うことができるかなと思います。お札もここにですね5000円札出したりとか、まあ、1万円だったら、まあ、これだけこう取ったりとかですよね。はい、で1万円戻す時も、まあ、慣れてくるとこの辺りは結構スムーズにできるんじゃないかなと思ってます。はい、まあ、このような使い勝手になるかと思います。そしてこちらのスリム財布、先ほど紹介しましたこちらで、この金具でですね、ここに取り付けてつなげることができます。はい、やってみましょう。このようにつなげますと、はい、こうですね、セットで、まあ、ショルダーのまま持ち歩くことができちゃいます。はい、まあ、こうしてみると2つ揃うととっても可愛くなっております。はい、それでは今回のショルダーバッグとお財布、今セットで持ってきましたけれども、肩にかけた感じ写していきたいと思います。まず見た目どうでしょうか。まあ、色とかですね、本当とても春らしい、こちらカラー、そして花柄のお財布となっております。でサイズ感とかもどうでしょうか。まあ、スマホが入るということで、まあ、スマホをちょっと大きくしたようなサイズになってますよね。はい、このようになっていて、でショルダーストラップ、こちら今一番長い状態にあえてしてみました。そうしますと私の場合肩にかけます。片方の肩だけにかけると、ここくらいまできます。結構長いです。で斜め掛けしますとちょうどいい感じで腰ぐらいまで来てくれます。私の身長177センチあるんですけども、はい、まあ、それくらいでこうちょうどいい感じになります。で使い勝手の方を見ていきます。で斜め掛けした瞬間、このスタイルがピタッと決まってくれる、なんて言いますか、このフィット感がすごくあるなという、そんな感じがいたします。で、見ていきますけれども、こちら、スマホが入るショルダーバッグ、こちらに関しましてはパッと開けまして、中からスマホをさっと取り出すことができます。とっても便利ですね。この縦長なのもとても使いやすいですね。もちろんこちら片手で開けて片手で取り出す、これも簡単にできます。でスッと入れてパチッと止めるという形ですね。まあ、止めるときにちょっとたまにこう空振ったりはしますけれども、その辺はしょうがないかなという感じですね。はい、そして今このように開閉何回かして気がついたんですけれども、ご覧ください。この内側にですね、この、ボタンの、裏側ですね、裏側のこの金具の部分、これがですね来ちゃってますので、多少こうスマホと干渉しちゃうんですよね。ですのでこうパチッとこうやるときにあまり強くやるとスマホを傷つけてしまう可能性がといいますかありますので、その辺は注意が必要かと思います。そして続いてこちらのお財布についてなんですけれども、まあ、常にここにぶら下がっておりますので、手の近くですよね、さっとこう持ってファスナーを開けまして、中から例えば小銭取ってジュースを買ってとかですね、簡単にできます。とっても便利です。はい、まあ、何よりもこのスッとこう手の届くところに、お財布、そしてまあスマホがあるっていうのはすごく使いやすいなと感じます。まあ、毎回こうカバンから出したりとか、あとポケットからこう出したりとか、まあそういったことをしなくてもありますからね、ここに。なのでまあ頻繁にこうお財布とかスマホを取り出したりする環境にある場合はすごく便利かなと思います。ただどうしてもこのお財布が外にむき出しになっちゃっておりますので、まあ、その辺は防犯性といいますか、ちょっと心配な面ではありますね。まあ、簡単に取れたりはしませんけれども、まあ、その点は注意かと。あとですね、このようにぶら下がっておりますとこう横になります。ですので、中のこの小銭にジップついておりませんので、こう横になった状態になったままなので、ここからこう出して横にこう落ちてくる、まあ、そういった確率はかなり上がってくるのかなと思います。はい、まあ、その辺は注意すればとても使いやすい、このセットになっておりますので、まあ、気になった方はぜひぜひチェックしてみてください。はい、いかがだったでしょうか。ここまでリンネルの付録、マーブルシュットのショルダーマックとスリム財布2点セット紹介してまいりました。まあ、最後になりますけれども、こちらのショルダーバッグ、正確な容量測定やっておりませんでしたので、今回こちらですね、ルマンド様に来ていただいておりますので入っていただきましょう。しばらくやっておりませんでしたので皆様ご賞は願います。
それでは参りましょう。早めに。ショルダーバッグの容量は10ルマンドです。ルマーブルシュッド、スリム財布とショルダーバッグ、おすすめとなっております。はい、いかがだったでしょうか。ここまでリンネル4月号をご紹介してまいりました。それでは最後ですね、来月号の予告をしておきます。リンネル来月号の付録はこちら。来月号は通常号と特別号、特別増刊号3冊同時発売となっております。はい、3冊ともにスヌーピーということで、これは見逃せません。ではまずはこちら通常号の方から見ていきましょう。ご覧ください。通常号はスヌーピーおしゃれなデザインで気分が上がるビッグトートバッグとなっております。こちらですね。いや、これは可愛いです。ウッドストックさんがここにいらっしゃいますけれども、スヌーピーさんはこちらですか、裏側の面にいらっしゃいます。そしてピーナッツのロゴが大きく出ておりますね。まあ、ホワイトとレッドの組み合わせがとてもおしゃれです。で、まあ、このように肩掛けしているのを見ますと、かなり大きなデザインなのがわかると思います。はい、ビッグトートバッグということで、来月こちらが通常号の付録となっております。そして、特別号宝島チャンネル限定号がこちらで、こちらも宝島チャンネルに販売と書いてありますね。どっちも宝島チャンネル限定号ですね。はい、まあ、色違いで、これはスヌーピーの LED ランタンとなっております。いや、これは可愛い買いだと思います。で、まあ、特別号の方がカーキ色ですね。そして特別増刊の方がこれはベージュになるようですね。はい、このようになっております。このように持ち手もついておりまして、本格的なランタンですよね。で、ここにスヌーピーのイラストが入っていると、まあ、どちらも同じイラストになってますね。このようにですね、この持ち手引き上げるとライトがつくという、まあ、そういうパターンですね。はい、でこのように、まあ、電池が必要なんですけど、単4型乾電池3本、まあ、付属しておりませんけれども3本使うことになっております。もちろんアウトドアアイテムとしても使えますし、あと非常用の、まあ、電源としても、備えておくととてもいいんじゃないでしょうか。まあ、どれもおしゃれなアイテムとなっております。来月号は3月19日発売となっておりますので、楽しみに待ちましょう。ということで本日の動画は以上で終わります。最後までご視聴ありがとうございました。今回の付録いいなと思ってもらいましたら、グッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。